自分で自分の動静を伺うため、じっとすくんでいた。次第に体が温かになる。目の縁がぽーっとする。耳がほてる。歌が歌いたくなる。猫じゃ猫じゃが踊りたくなる。主人も酩酊も独占もクソくらえという気になる。金田のじいさんをひっかいてやりたくなる。細工の花を食いかきたくなる。いろいろになる。最後にふらふらと立ちたくなる。立ったらよたよた歩きたくなる。こいつは面白いと外へ出たくなる。出るとお月様こんばんはと挨拶したくなる。どうも愉快だ。当然とはこんなことを言うのだろうと思いながら、